皆さんこんにちは。今回は奇想の系譜展に取り上げられている画家たちを一人一人解説していきたいと思います。展示全体の解説は別の動画で解説してますので、概要欄をご覧ください。はい、鈴木キーツは、江戸琳派の人です。で、江戸琳派っていうのはどういうものかと言いますと、琳派というのは江戸時代の初期に、京都でですね、本阿弥光悦と俵屋宗達が、作ったと言いますか、始めた、そういう芸術様式なんですけれども、それを、江戸時代の後期になりましてから、酒井、抱一という人が、江戸に定着させまして、その酒井抱一の内弟子として、キキーツは活躍しました。でその酒井抱一が亡くなってから、その彼の作品というのは、どんどんオリジナリティを、深めていくというふうに言っているわけなんですけれども、鈴木キーツの作品の特徴としては非常にこうデザイン性が高くて、非常に理知的だというふうに言われることがあります。有名な作品では、割とつい最近サントリー美術館で紹介されましたメトロポリタン美術館の、朝顔図屏風なんていう作品があるんですけれども、あの作品も金屏風のですね、金地を背景にしまして、大輪の朝顔がもう縦横無尽に、画面に描かれているというような作品です。で今回出ている作品は、根津美術館で、所蔵されている作品なんですけれども、夏秋渓流図屏風という作品が、大きな大作として出ています。でこれも非常に極彩色、とってもこうビビッドな色彩というのが非常に印象的なのではないかというふうに思うんですけれども、これおそらく見るとこれ本当に江戸時代の絵っていうふうに思う人も多いんじゃないかと思います。多分そのまま、明治時代とか大正時代とか、なんか、近代の日本画かなっていうふうに思う人とかも勘違いしてしまう人も、いるかと思うんですけれども、やはりそのぐらい新しいというか近代的な感覚あふれているということで、私も非常に好きな作品です。はい、親戚っていうんじゃなくって、親戚だったのかな、実は川鍋暁斎が、何度か結婚しているんですけれども、その最初の奥さんというのが鈴木キーツの次女のお清さんという人でした。でもし、その浮世さんが亡くならないで、そのままキーツのところのお婿さんということでずっといたら、もしかしたら彼の、芸術というのも違ったものになっていたかもしれません。他の画家は、別の動画で紹介してますので、概要欄からご覧ください。展覧会のたびに作っている動画なので、更新頻度が、定期的とは言えないんですけれども、もしよろしければ、インスタグラムとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。